馬の郷土芸能、あれですよ、ヤギ節ですよ。次の曲は、ヤギ節と和太鼓の合同、そんな曲となっています。曲の中盤にあります、あの締め太鼓、すごい小さい太鼓のプロパートや笛のプロパートなど見どころたくさんとなっております。